音楽雑誌のインタビューは嫌いだった。インタビューは本当に苦手だった。例えば、新曲を出した時、当時は音楽専門誌が今よりも何倍も多くあったが、それぞれの音楽専門誌のライターは同じ質問をしてくる。たくさんの音楽専門誌を一度まとめて読んで記者会見。一度にやれば効率がいいと言ったものの、大人の需要があったのだろう。そうはならなかった。新曲を出した後は少なくとも一社一時間、一日6から8時間ぶっ通し、2、3日連続でインタビューと撮影がある。結果、同じような質問が来る。そして同じような答えを返す。その繰り返し。最初は全く意味がないと感じ、本当に苦手だった。だが、苦手だからやめるわけじゃない。むしろ、どうせやらなきゃいけないものであれば、意味があるものに変えればいい。己の身になるために毎回話を変えることにした。これを1万回やれば、必ず話が上手くなると信じ、どうせやるなら、身にならなければ何の意味もない。ただの時間の浪費は無駄でしかない。自分にとって苦痛なことも、プラスにするための思考。